1985年8月20日、文部省から日本全国の各都道府県教育委員会へ向けてある文書が送付された。それは学校施設における木材使用の促進について。なんと学校施設には積極的に木材を使用することが望ましいと発表したのである。1940年代、日本の学校は木造校舎がほとんどを占めていた。しかしその後、木造校舎は次第に姿を消し、鉄筋コンクリート校舎が増加していった。その背景には建物の老朽化、児童の急増による教室不足、さらにコンクリートは燃えにくく耐震性に優れているなどの安全上の理由があった。そして文部省が木造校舎が望ましいと通達を出した85年には、小学校、中学校、高校の校舎のうち全体の 90% 以上をコンクリート校舎が占めていたのである。ではなぜ文部省は火災や耐震性に優れているコンクリート校舎ではなく木造校舎を進めたのか。文部省が通知した文書によれば、木材は温かみがあり快適性に優れる、さらに潤いのある教育環境が期待できると記されている。しかし本当に木造校舎にはそのような力があるのだろうか。我々は教育環境の調査をしている愛知教育大学の吉田教授を訪ねた。木造校舎はですね、そこに住んでいる子どもや教師のストレスや疲れを緩和させる力があるだと思いますね。それは一体どういうことなのか。吉田教授は平成7年に全国の木造校舎、コンクリート校舎の小中学校にアンケート調査を実施。この調査によると、眠い、だるい、集中力がないなどの疲労症状を訴える子どもが少しでもいると回答した学校は木造校舎 44%、 コンクリート校舎 63%。 つまり木造校舎の方がコンクリート校舎よりも疲れにくいというアンケート結果が出たのだ。ではなぜこのような違いが現れたのだろうか。吉田教授が全国322校の生徒たちを対象に木造、コンクリートそれぞれの校舎のイメージをアンケート調査したところ、鉄筋コンクリート校舎のイメージは人工的、硬い、角張っている、落ち着きがないなど。一方木造校舎のイメージは自然、温かみがある、快適、手触りが良いなどであった。吉田教授によれば、このようなイメージの違いによって木造校舎の方が疲れにくいというアンケート結果が出てきたのではないかという。しかし本当に木造とコンクリートというイメージの違いだけで生徒たちの疲れ具合が変わるものなのだろうか。確かに校舎に限らずコンクリートや金属に比べれば木の方がぬくもりを感じるかもしれませんね。その感覚は否定しないが、それはあくまで心理的な効果じゃないのか。実は私もそう思ったんですが、調べていくうちにこれは科学的な裏付けがあることが分かりました。どういうことだ。リサーチファイルをスタートします。コンクリートよりも木材で作られた校舎の方が疲れにくい感じがするのは本当にイメージだけが原因なのか。我々はその謎を探るべく岐阜県の2つの学校でいくつかの調査を行うことにした。1つ目の学校は木造校舎の柏小学校。平成10年5月完成、生徒数254名、教室数11、主な建築材料はヒノキである。そして2つ目の学校は柏小学校から100メートル離れたところにある鉄筋コンクリート造りの柏中学校である。昭和40年11月完成、生徒数146名、教室数14、主な建築材料はコンクリート。我々はこの材料の違う2つの校舎を綿密に調査。温度、湿度など環境の違いを明らかにすることにより木造校舎の謎に迫ってみることにした。しかしサーモグラフィーによる生徒たちの体温の違い、さらに教室内の温度、湿度の調査を行ったが、その違いは特に認められなかった。そこで我々は木造校舎とコンクリート校舎の空気を採取し分析を行うことにした。そして2つの空気の成分を比較したところ、なんと明らかな違いが現れたのだ。上がコンクリート校舎、
下が木造校舎の空気成分グラフである。木造校舎には1箇所飛び抜けて高いレベルを示す物質が検出されたのである。これは一体何なのか。我々は農林水産省森林総合研究所の宮崎博士を訪ねた。木造校舎からテルペンと呼ばれる木の香りが発散していると考えられますけれども、そのテルペンは人に対して影響を与えるということが知られています。なんと先ほどのグラフで飛び抜けて高いレベルを示したのはテルペンだったのだ。テルペン。植物はさまざまな物質を発散している。代表的なものは二酸化炭素や木の香りの成分などで、1本の樹木から発散される物質は50から100種類にも及ぶことが最近判明した。これらの中でも最も多量に発散されている香りの成分を総称してテルペンと呼ぶのだ。我々が森に行った時に感じる独特の爽やかな香りは、樹木の葉や幹から発散されたテルペンの香りなのである。そしてこのテルペンは切り倒され木材となったものからも検出されるという。世界最古の木造建造物法隆寺。およそ1300年前に建てられた法隆寺のヒノキの柱を修復のためにカンナで削ったところ、なんとヒノキ独特の香りが漂ってきたという。つまり1300年前の木材からもテルペンが発散したと考えられるのだ。これはカンナで表面を削り取ったことにより、木材の細胞内に閉じ込められていた香りの分子が空気中に発散されたためである。法隆寺に使われた木材から未だにテルペンが発散されているように、木造校舎からもテルペンが発散しているのである。ではこのテルペンは人にどのような影響を与えるのか。我々は森林総合研究所宮崎博士の協力のもと実験を試みた。ヒノキから抽出したテルペン成分である精油を使用。この香りをタンクに入れ被験者に嗅がせる。果たしてヒノキの匂いを嗅がせることにより人体にどのような変化が現れるのだろうか。実験結果1、血圧。まずは香りを嗅がせる前はどうか。血圧は下は73から上は143と安定している。ヒノキの香りを放出直後、あまり変化は見られない。しかし香りを放出し始めてから1分後、なんと血圧が急に下がり始めた。その後も血圧は減少を続け、下は66から上は111まで下がったのである。実験結果2、瞳孔反射。瞳孔とは黒目の中心にある丸い小さな穴のことで、眼球内に入る光の量を調整している。この瞳孔に強い光を瞬間的に当てることにより、収縮した瞳孔が元に戻るまでの反射時間を測定する。もし瞳孔反射が早ければ緊張状態である、遅ければリラックスした状態であると言える。果たして結果はどうか。まず何も香りがない状態。光を当てて収縮した瞳孔が元に戻るまではおよそ2秒。これは被験者が多少緊張状態であることを示している。ではヒノキの香りを嗅がせた状態ではどうか。一旦収縮した瞳孔はなかなか元には戻らない。元の状態に戻るまでおよそ4秒。ヒノキの香りを嗅がせた場合、通常よりも2倍近く瞳孔反射が遅くなった。つまりリラックスした状態になっていたのである。そして調査を進めた我々は、木が発散するテルペンが人間に与えるさまざまなパワーを目の当たりにした。実験によってヒノキが発散するテルペンの香りで人間がリラックス状態になることが判明した。これは一体なぜなのか。テルペンの中の代表的な物質のアルファピネン、これはヒノキなどにも含まれているんですけれども、そのアルファピネンが人の自律神経系に影響を及ぼすということが知られています。アルファピネン。アルファピネンとは木材から抽出されるテルペンの中でも代表的な物質で、ほとんどの樹木に少なからず含まれている。通常香りの分子はまず鼻の奥にある球状皮という部分でキャッチされる。この球状皮で香りの分子は電気信号に変換され、その信号は大脳辺縁系にある扁桃体へ伝わる。この扁桃体において匂いの好き嫌いを判断、
そして信号は海馬に伝わり、過去の匂いの記憶と照らし合わされる。これら扁桃体や海馬など大脳辺縁系の各部で判断された匂いの情報を総合して前頭葉で香りの性質を判断するのだ。普通香りはこのような過程を経て認識される。しかしテルペンの中にはさらに自律神経まで信号が到達し、体に影響を与える物質が発見されている。その一つがアルファピネンなのである。アルファピネンの場合はさらに自律神経を司る視床下部から副交感神経へと刺激が伝わり、体全体にリラックス効果をもたらす。つまりヒノキの香りを嗅いだ時、血圧の低下、瞳孔反射の遅れという変化が現れ、リラックス状態を作り出したのは鼻で感知したアルファピネンが大脳辺縁系を通り副交感神経を刺激したためと考えられるのだ。木造校舎の生徒たちに疲労感が少ない理由は、木材の持つ優れたイメージの他に木材から発散されたテルペンに含まれるアルファピネンのリラックス効果が加わったためと考えられるのである。テルペンか、すごい効果があるんだな。片山、君を感心させるためのリサーチじゃないんだぞ。クライアントを納得させる視点でものを見ろ。はい。で、今のリサーチから何か疑問は？テルペンの効果は分かりましたが、なぜ木はテルペンを出すんでしょう？そうだな。それは木の宿命なんです。宿命？木がテルペンを出すことは宿命。これは一体何を意味するのか。我々は再び森林総合研究所の宮崎博士に聞いた。樹木がテルペンを出すというのは自己防御や他の樹木とのコミュニケーションのためと考えられています。これは一体どういうことなのか。動物ならば危険が迫ってきた場合、自らの足で移動し逃げることができる。しかし植物は動くことができない。植物は自由に動けない代わりにさまざまな香りを利用して自分の身を守っているのである。植物の外敵といえば幹や葉を食い荒らす虫などである。その虫に対して例えば栗の木は自らの実を食べられないようにタンニンという接触阻害作用のある物質を発散して追い払う。またナギの木は他の植物が自分の周囲に生えてこないようにナギラクトンという植物成長阻害作用のある物質を発散して身を守っているのである。だが自然界には外敵ばかりでなく味方も存在する。花粉をばらまいてくれるような昆虫や乾燥を防いでくれる有益な苔類などは植物にとって味方と言える。このように植物は自らが生き延びるために外敵は遠ざけ味方を寄せつけるテルペンを発散しているのである。これを樹木の自己防御とコミュニケーションという。ではテルペンは害虫に対してどの程度の効果があるのだろうか。我々は宮崎博士の協力のもと実験を行った。ダニの入ったシャーレにヒノキのテルペンを染み込ませた紙を入れダニの様子を観察する。果たしてダニにどのような変化が現れるのか。まず何も入れない状態では無数のダニが活発に動き回っている。だがテルペンを入れて5分ほどするとダニの行動が極端に少なくなっていたのである。さらに宮崎博士はコンクリート造りのマンションの床を絨毯から木の床に改造することでダニの数がどのように変化するのか測定を行った。その結果絨毯の場合は1平方メートルあたり104匹だが床を木材に変えたところなんと1平方メートルあたり23匹へと減少していたのである。つまり木の床から発散したテルペンがダニの繁殖を抑えたと考えられるのだ。実は我々はこのような木の持つ効果を以前から生活の一部として取り入れてきていたのだ。防虫。桐の炭筒は湿気がたまりにくく、桐の木材から発散される精油成分は虫を寄せつけない作用がある。さらに洋服ダンスの中に入れる樟脳。この樟脳はクスノキから抽出されるカンファーという成分で作られている。このカンファーにも衣類を食い荒らす虫を寄せつけない効果があるのだ。抗菌。桜餅に使う大島桜の葉にはクマリンという物質が含まれている。また
寿司屋でよく見かける笹の葉にはフェノールという物質が多く含まれている。これらの物質は雑菌の繁殖を抑える効果を持つため、食中毒などの予防に昔から使われてきたのだ。さらにこの植物から発散されるテルペンの効果をうまく取り入れようというのが森林浴である。そこで森林研究所宮崎博士の指導による効果的な森林浴のやり方をご紹介しよう。晴れた日の午前11時頃が良い。この時間が最も活発に光合成が行われ、木がテルペンを発散する量が多い。テルペンは森林の空気中に漂っている。そのため風の影響を受けにくい森の奥に100メートルは入った方が良い。ゆったりした気持ちで歩きながら、時には深呼吸をすることが重要である。テルペンは呼吸することにより肺から体内に取り込まれるのである。実際に森に出かけられない場合は、部屋の中に植物を置くことでテルペンを吸収することができる。よく眠れない、疲れやすいなどの症状がある時にはリラックス効果をもたらしてくれる。さらに現在ブームとなっているアロマテラピー。これは植物から抽出した樹液の香りによって不安、緊張、神経過敏などの精神的な面から来る症状を和らげようというものである。しかしテルペンは森林中に漂うような薄い濃度でこそ人間に良い効果をもたらす。人工的に抽出したテルペンの場合、適量を超えてしまったり不快に感じる香りでは逆効果になる場合があるので注意が必要である。しかし植物にとっては自己防衛のために発散するテルペンがなぜ人間に良い効果をもたらすのか。宮崎博士によれば、人類の祖先が森に住み始めたのはおよそ500万年前。一方人が人工的に作り上げた都市に住み始めてからまだ200年余り。つまり人類は進化の過程において 99% 以上の時間を森の中で過ごしてきた。この長い時間の間に森の香りは人の体質に深く刻み込まれているため同調しやすいのではないかという。森は本来人間がストレスなく生活するのに最も適した場所と言えるのだ。木から発散するテルペンの効果はよく分かったけど、一つだけ疑問が残るな。何でしょう。君はなかなか男性を寄せつけようとしないけど、テルペン出してないかい？その疑問はあれなんですか、チーフ。アロマテラピーをやってますが。ほらほら聞いてみようもんじゃないか。謎が解けたの。は